おはようございます、なぎです。今日は木曜日で、週に一度僕大好きなカラオケに行くんですけども、この店ももうあと100日ほどしたらなくなってしまいますね。今年いっぱいで閉めちゃいますので、その後また行くカラオケはもう西明石の方のよくお世話になったお店に行くんですけども、そこもだんだん遠いですね。電車バスで駅まで出て、駅からバス電車乗っていかないといけないので、なかなか遠いですね、感覚的にね。やっぱりもうちょっと近くでないと気持ち的にしんどいですね。まあ前は会社の近くだったのでよく行っていたとこも、もう会社に行かなくなったので、会社のそばの駅前に行くことがだんだん減りますよね。当たり前ですけどね。まあまた新しいところで見つけていかなあかんねんけど、もう値が高いところばっかりで、新しい店を見つけようという気にもなれなくなってしまいましたね。で、言うて自分が通ってたところがなくなっていくのも辛いしね。まあ時が流れるのは仕方ないんですけどね。ということで、今日次はスタンダードの浜ショーで星のビューは、この歌もよく歌ってます。でも大好きなので、まだ半年ぐらい、1年ぐらいしてまた歌って変わってるとこあるでしょうかみたいな感じで、ね、いきます。久々に星の指輪。髪を溶かし化粧して一番好きな服を着て、子供たちお袋に預けて出かけよう今夜。歩こう雨上がりの街、衰え夜が明けるまで、ほら誰もが振り返るよ君のこと、今も変わらず俺君に恋してるね。え一番綺麗な君を知ってるから、若い頃の夢なんてもう思い出せない、忙しいだけの仕事に追われているうちに、時には貧しさの中夢見る心捨てたけど、君がいなきゃたとえ全て手にしても、うつろで孤独な日々が続くだけさ。ねえ
一番大事なものを気づいたから、おふくろ夜明け前の空に輝く星を指輪にして、ほら誰もが振り返るよ君のことを、今も変わらず俺君に恋してるね、一番綺麗な君を知ってるから、ほら誰もが振り返るよ君のことを、今も変わらず俺君に恋してる。翔吾さんで星の指は、久々に気分一個歌いました、ナギでした。皆さんまだ友達じゃない方はぜひここら辺にあるチャンネル登録ボタンを押して友達になってください。まだの方はぜひあなたの人生に素晴らしい日が続きますように。 See you、 ナギでした。ぜひまた覗いてね。ナギでした。